次は家族の反対を押し切りスチュワーデスになったある女性の涙のラストフライト。笑顔いっぱいに機内サービスをする松崎美沙さんは入社8年のベテランスチュワーデス。でも実はこの日は彼女の最後の日、ラストフライトの日だったのです。ラストフライトの前日、美沙さんは6年間暮らした台湾のアパートを訪ねました。お世話になった管理人のおばさんに一言お礼を伝えたかったからです。おばちゃん、もうやめたて。おばちゃん、私もう仕事辞めるのよ。そう、2年ぶりに部屋に入る美沙さん。懐かしい。でもやっぱり部屋は当時と何も変わっていませんでした。美沙さんはここで同期で親友のスチュワーデスと一緒に生活していました。全然違う、私たちが住んでた頃と。そう、違う、こっち部屋、でもね、匂い同じ、匂いがする、ここの。そう、同じ匂い、同じ匂い、ここ。懐かしくなるね。ねえ、ほんと寂しいけど、おばちゃんさ、おじちゃんも健康で、私のお母さんの分も長生きしてる。実家で学習塾を営んでいた美沙さんのお母さんは今年2月に他界。その時フライトだった美沙さんは母の死に立ち会いませんでした。美沙さんがスチュワーデスになりたいと言った時、家族は大反対しました。でもただ一人賛成してくれたのがお母さんでした。母が賛成してくれたので、今のこの仕事に就けたと思ってるんで、本当に母に感謝してます。スチュワーデスになれたのは母のおかげだから、今度は私が母が大事にしていた塾の仕事を引き継ぐ。美沙さんはこう決心して飛行機を降りることにしたのです。去年の冬に美沙さんが両親を案内した台湾、これがお母さんとの最後の旅行になりました。両親連れてきた時に、母はその時あまり体調よくなかったんですよ。それでこの階段登るのが本当につらそう で連れてきたかったんですけど、なんかかわいそうなことしちゃったなって、すごい思って。今美沙さんがたどるのはお母さんと見た思い出の風景。お寺もこの台北を一望する眺めも何一つあの日と変わっていません。違っているのはただ一つ、お母さんの姿だけがここにないことでした。来るの大変なんですよ。両親連れてきた時もタクシーでここまで連れてきてもらっても、帰りのタクシーがないんですよ。呼んでもらっても来なくて、でもね、やっぱり私が連れてきてあげたものだから悪いと思って辛いって言わなかったんですよね。ずっとバス待って、長いこと時間かけて帰ったのを覚えてます。お母さんと一緒に燃やした台湾伝統の送り火、それも今日は美沙さん一人。まさかこんなに早くお母さんのために手向けることになるなんて。いつまでも消えることのない炎を美沙さんは見つめていました。明日はいよいよラストフライトの日。フライトバッグに荷物を詰めるのもこれが最後です。やっぱり最後って来ちゃうんですよね。もう飛行機降りるって決めてから、でもやっぱり7月なんて私に一生来なければいいななんて思ったこともあったんですけど、やっぱり来ちゃったなっていう感じですね。明日ラストフライトっていうことなんですけど、どんな一日にしたいと思ってますか？いつもと変わらない一日を過ごしたいなと思ってます。ラストフライト当日、美沙さんが乗務するのは午後0時10分発の羽田行き。今日も満席のお客さんを乗せてのフライトになりそうです。
制服に袖を通すのもこれが最後。出発の朝、ミサさんを同期の親友が見送りに来てくれました。辛い顔は絶対見せたくない、そう心に決めていたミサさんですが、親友の涙には明るく笑顔で振る舞うのが精一杯のようです。登場するとすぐに慌ただしいフライトの準備が始まります。いつもはファーストクラスを担当しているミサさんですが、この日はエコノミークラスでの乗務。ラストフライトはできるだけたくさんのお客さんと接していたい、そう自ら申し出て担当を変えてもらったのです。いよいよ離陸です。今年の皆様こんにちは。本日はチャイナエアライン CI1004B 台北発東京行きにご到着くださいまして、誠にありがとうございます。東京はまもなく離陸いたします。アクセデントを今一度ご確認ください。ミサさんが制服姿で見る最後の台湾。仕事が待っています。のんびり鑑賞に浸っている余裕はありません。とても今日が最後とは思えないミサさんの笑顔。彼女はこの笑顔で8年間スチュワーデスを続けてきたのです。離陸してから約2時間後、ミサさんが急に窓に駆け寄りました。ミサさんが見たのは富士山。これは彼女のフライトが終わりに近づいているということを意味しているのです。その時ミサさんの表情に少しだけ変化が起きました。笑顔の裏にある一抹の寂しさ。でもこれはお客さんには決して見せません。この感傷はあくまでも個人的なもの。ミサさんは気丈に一人のスチュワーデスに徹します。ラストフライトの飛行機が間もなく着陸します。帝国通りの到着。
始めたミサさん。あの機内で見せてくれた笑顔はここでも輝いていました。